ちょっとどうこれ、なんかぽくない？ぽくない？ちゃんと機能してるなあ、これもうちょっと安定してお湯が沸かせれば最高にうまいコーヒーが飲める。無理や。熱っ。たたたたた。どうはまったんやったかな。もうほんまに絶妙なバランスでマグカップをのしてる。へえ。これは酔っ払ってたら難しそうやな。